こんにちは、そうたです。こんにちは、そうたです。そうたの乗り物 TV 始まるぜ。丸印1番から4番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。
線のロープが上がります。ロープから離れてください。2番線のロープが上がります。ロープから離れてください。2番線のロープが上がります。ロープから離れてください。2番線のロープが